前回のあらすじ、おいっす、住岡です。今回はね、前回か、前回はね、ちぎりだけで料理を作ろうっていう感じでね、みんなでテンション上がって、結局竹内に一人やらせねんけど、だって俺と吉野はもうマック食っちゃってるから、すごく腹いっぱいだもの。ね、じゃあとりあえず竹内に買ってきてもらおうっつって、なんでだよ、なんで一人なんだよ、かわいそうに。で、暇やから恒例の、部屋仕掛けるやつ、貞子一回来てるやん、カラムーチョの夢見るやん、コック川崎調理してるやんってわかるかい。それではどうぞ。おいおいおい、おかえり。おい、タバコ吸うとったぞ。おとなしく待っとけよ。ええやんか、別にタバコぐらい。タバコ吸ってんだよ、俺が買いに行ってる間に。なんか俺が下でタバコ吸ってる缶にさ、ずっと隣でこれなんかでっかい袋持ってさ、なんで俺が待つんだよ。何俺が待つんだよ。怖てんだよ。ずっとなんか騒いでて。怖いです、ね。重てえからだろ。腕パンパンだよお前これもう。一回上着置きに部屋戻ったら。おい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 。一回上着置きに行ったら部屋戻って。うん。じゃあ置くか。おい、なんかそれと煮込まれとんど、アドルティが。煮込まれとんど。ああ、煮込まれとんど。なんだ、ああじゃねえよ。ああじゃねえよ。なるほどな。おいおい、貞子を許すな。デモが起きとる。デモね。貞子に対するデモが起きとる。いけるんか、これ話して。何やって、こんなベトベトすんの。ほらほら。大丈夫、2個もう1個あるんやろ、どうせ。ちょっと気づかんかもな。もう一個はちょっと気づかんかな。さすがに無理か。大丈夫、眠くない、大丈夫。確かに眠そうやな、なんか食べたし。大丈夫、なんかね、寝るんやったらそのちゃんとね、今からで寝てほしいけど。大丈夫。おい、カラムーチョの夢見るやん。すげえ。正解、一つ正解ということで、参考中一つ、うん、ありがとうございます。ちょっとなんでこれ毎回意味わかんないやつで始まるか。じゃあカレー作ってもらって。さあ。さあ。アイちゃん以来の。さあ。あ、来た。板橋のアイちゃん。さあ。じゃあ。ほらほら、頑張って言って。緊張して何も言えないよ。よかったね、お母さん来てくれて。緊張して何も言えないよ。お母さん来てくれてよかった。買ってきたから俺。一生懸命買ってきたんだよね。一生懸命買ってきたよ俺。一人で。見して。これ肉ね。肉ね。はいはいはい。これ、あ、これは全然ちぎれそう。そう。カレーセットがあったの。大丈夫。これちぎれる。カレーセットあった。こいつやばいよ、さすがに。行ってその後こいつ見た時にもう勝ち目ねえなって思っちゃったから。ああ確かにね、うん、一応もうブロッコリー。ああ、これちぎる専門の野菜だ。確かに、ちぎる専門で、あとキュウリ。これも簡単やから絶対ボッキボキ折るだけ。ちぎるのは簡単やけど、カレーに確かにちぎるっていう観点で夜に持ってきたから。夏野菜カレーってことか。あいつらって水だね。水だ。水だー。やったー。あ、じゃあカレーです。中辛や。中辛です。私は海に張っちゃった。違う、だって甘口なんですよ。お母さん結構その普段中辛とか食べれるんですか。このいや普段から中辛よね。ああそうなんすね。気づかせんじゃないじゃん。息子がカッコつけてるのに、ね、後で泣いて怒るからな。いくつかね。一番はちょっとこいつがエグそうっすね、ここら辺が。これもエグいんちゃう。こんなその馬の歯でギリって聞いてるから。じゃあちぎりクッキングスタートしますか。はい、はいはい、まずはじゃあ、うん、見物やねこれ。玉ねぎからいくか。おな、聞きました、玉ねぎからいく。玉ねぎからいきます。ってことで、はい、いっちゃいましょう。じゃあおすすめクッキング、じゃあちぎっていくか。はい、まあ、皮は普通にちぎるもんな。皮はちぎるなって。こんな、絶対この部分切りたいな、包丁で。気色悪いな。どうすんの、これ。どうすんの。いや、これどうすんの。お前が言い出したんだ。この玉ねぎ手でちぎるやつ見たことないもんな。ちょっとね。号泣してんじゃない、終わった。確かに。あ、でもまあまあ、わかった。え、ある、あるんですか。いけるわ。いける、うん。なんか皿とか用意しとったら。そうやな。皿とかなんか用意したらいいや。聞いたよ、今。今のうちに。うん、返せよ。何やろ、お前ら。置いといた方がいいよ、そんなの。ずっと、あー、腹立つな、こいつ。宿題やねん。ちょ、こいつの。まあ、もう落ち着いて、落ち着いて。おい、顔触んな。人眺めるとき顔触んな。あ、ちぎって、あ、なるほどね。これすごいですね。こういうこっちゃ。
でかっ、おもろ、でかー、おもろ、カレーに入れるもん。こっち取ってよ。なんでやれ。どうですか、その、なんか、ちぎって料理をするっていうのはあんま見たことないと思うんですよ。はいはいはい。ちぎって料理をするのも初めてだし、ちぎって料理をする人を見るっていうのも多分初めての経験だと思うんですけど。そうですね。それは、住岡さん的には、はい、どうなんですかね。いや、まあ、やっぱりその、ちぎる人によって、その個性が出るっていうか、包丁って言ってしまえば、もう全員同じようになってしまうというか、あ、包丁によって、その、一般化されてたものが、ちぎりによって個性が出るって考えたら、すごく楽しみですね。はいはい、ああ、なるほど。はい。ありがとうございます。そっちでやんなよ。ちぎってるとこ映せよ、絶対に。一番見せるとこだろうが。おい、やめろ、映しましたじゃねえんだよ。そうっすね。なんでそっちが主役なんだよ。なんかその、ちぎったカレーを食べるっていうこと、経験がないと思うんですよ。はいはい。それこそもないですよね。ないですね。そう、食べるにあたってなんか気をつけてることとかってあるんですか？まあ、そうです。やっぱりその、包丁を使った時との違いを主に念頭に置いて、はいはいはい。まあ、その、歯触りだったり、舌での感触などを、まあ、意識して、はいはいはい。まあ、味というよりは食感を意識して、はい、食べたいと思います、ね。ああ、なるほど。今回ちょっとお腹いっぱいなんで、あ、今回は食べられないってこと。はい、そうですね。はい。あ、ありがとうございます。薄いことすんなって。ペラペラな内容のインタビューすんなよ。映せよ。映しましたじゃねえよ。はい。そっちもしんどいやろ。見たことない形になってる。玉ねぎの、ちょっと玉ねぎの形見せてもらっていい？そっちだ、そっちじゃない。球根？金毛根の玉ねぎ。あ、目がすごい痛い。さっきからジュルジュル言ってるな、だけです。花粉症も相まって。かわいそう。なんでこんなことしてんの？ガラガラしてんだろ。なんでこんなことさせられる。罪を犯した。罪を犯した。竹内は何かの。なんでこんなことさせられなきゃいけないの？罪を犯した。大丈夫？大丈夫。あれが持ってきたのか、あの、必殺メガネ持ってきたのか、あんのそんな絶対遅いけどな、うん、クライマックスぐらい泣いてるやん。かけるで。うん。あ、どう？必殺メガネ。これ何？これ、ブルーライトカット。はい、ブルーライトじゃねえんだ。ブルーライト出てんじゃねえんだよ、こっからブルーライトって目に染みるよね。そのブルーライトカットのカットっていうのはちゃんとちぎってる？ちぎってる。ブルーライトちぎってくれる？あ、ちぎってか、あ、ちぎってか、はい、ブルーライトは、ブルーライトちぎりメガネじゃないよ。すごい、手でこんなちぎれんの？なんか確かに、いけるもんよな。すごいな。あー、痛い痛い痛い。手で洗うか。手で洗おう。取って、これ。え、これな？いらん、いらん、いらん。なんでお前がかけんの？あの、今回ね、あの、ちぎりを、はい、間近でね、見るってことなんですけど、はい、そういう意気込みみたいなのってあるんですか？まあ、僕なりに考えてきた結果、今回は、辞退させていただこうと思います。あ、辞退で。はい。それではありがとうございました。ありがとうございました。はい。メガネ関係ねえじゃねえか。メガネ変えたい意味ねえじゃん。正直言って、この中ではね、玉ねぎはイージーな方やったから。確かに。最弱。からがなぁ。え、どうすんのこれ。金毛人参？人参金毛？そのまま入れたらもう。丸一で行く？丸一で行ったら丸一で行くかいな。危ねえ。叩く三段や。叩いておる三段や。どうすんだ。いけんのか、いけんのか、いけんのか。おとおもろ。何言わんの？おとおもろ。終わり終わり。下手みたいな、ちょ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 。下手みたいな、めっちゃ残ってる。終わり。これ、これをちぎってんだな。ちぎりを一回だけ任せられる。友達と。どうですか？ちぎれ。ちぎれ。俺、全部ちぎれ。全員、ちぎって、ちぎって、ちぎってやる。次回、ちぎれ。